はい、どうも皆さん、こんにちは。こしあんです。はい、今日もシーズンマッチやっていきます。今日の補正は、こんな感じです。はい、ってことで、今日は毒パ使います。はい、毒出せるのは、まあ、ブラジェと、まあ、あと、まあ、フェリーですかね。あとは接待です。このターズリエル3ターン 70% の毒バフと、1ターン 160% の毒バフ。で、このアバドンの2ターン、ね、100% の毒バフですね。この3体で接待しながら、マフェリとブラジエを育てると。まあ、あとは、初手でダメージ出せるのと、吸収で耐えると。まあ、最後はこのライフバーストで飛ばそうかなっていう感じでやっていきますかね。まあ、これを使わなくても、ブラジェとマフィルの毒を接待して一撃で飛ばすっていうプランを決まるまでやっていこうと思います。今日は、はい、ってことで暗黒に当たらないように願いながら行きまーす。はい、対戦よろしくお願いします。来ましたね、マフィリ。ここおーっとブラジェは引きました。いい感じですね。これはどう攻めていこう。まあ1回は決めたいですね、あのアズリエル・アバドン・ラーナを。まあ、最低でもアバドンラーナは決めたいと思うんでやっていきます。まあまあリッチかな。おー、ラーナ来た。ラーナ来ましたね。とりあえずリッチ置いて、はい、じゃあミサツ担当。オッケーで、まあ一番怖いっていうか、まあ、ロックを最後打たれるのが嫌だっていうのはあるんですけどね。もう仕打ちのマフィリと。まあ、OK。あれ、毒めっちゃ来るんだろう。おー、フェリア。うわー、フェリア起きてー。フェリア置こう。これは、まあ、しょうがないですね。いや、こっち来たらこっち置くしかないんじゃないですかね、フェリア来たら。まあ、こっから。で、角に、ミラーと。アンチヒール、吸収したくない。じゃあまあブランジット配置しますか。もうできる限り早く入れたいっていうのがあるんで、ブラジェと。で、次相手が X に何を置いてくるかで取るか取らないかを。おー、 X じゃないと OK。 じゃあこっから、はい、サリーか。まあ X に行っちゃっていいんじゃないかな、ここは。あ、取りに来るのかこれ。まあ、取りに来たら取りに来られたで、ロックして。あ、来なかった、取りに。オッケー。危ねえ、取りに来られないのはいいですね。まあ、これは、ロック案件ですね。まあ、こうでロックして、最低でも2体出てくるという状況を作って、最後、ラーナで吹き飛ばすという感じでいきますか。いけるんじゃないですかね。うわ、マジかよ。ロックからロックは聞いてないよ。やめてよ。桜が綺麗。いやー、きついんですけど、まあこれもまたロック打てるんでロック打ちますか。1.8 倍出しちゃっていい気がするんで、はい。で、まあ毒バフで入りますと、で次ラーナ打てば飛びますかね。4枚返しで。またロックが来ない限りではどうにかなると思うんですけど。はい、リッチと OK。じゃあまあランですね。惜しい。アズレールラーナを決められそうでしたけど、まあしょうがない。ってことでランで終わらせます。これで、何倍だ ?4000。はい、対戦ありがとうございました。クソ高い倍率が。はい、対戦よろしくお願いします。 OK、 マフィリ決めていきましょう。おーっと、アバドンは来た。うーわ、これ C 打ちかな。まあ状況によりますけど、とりあえず、まあ、ロックするしかないんでロックなんですよ。まあさっきみたいにロックからロックが出てきちゃうとか最後されるとあれなんですよね。ラーナ打てないんできついんですけど、さあどう来る。ブラジット、ブラジーやりたくないからここの引きに置いて。うわ、ハルカード打ちて。いや、打っていいか。どうせ発動しないし。そうだ。ブラジル2ターンあるんで。よし。あ、やべ。風車じゃないな。これ、なりびちいっときゃよかったな。まあいいや。まあまあ、フェリーでしょう。
まあ僕も犯罪級の手ごましてるんで、マフィリーいきます。うん、桔梗姫はいらないな。はい、まあもうこれでマフィリー設定しまくるっていうので、次これで桔梗姫でいいかな。おーっと、罠と、罠だったら最高ですね。もう毒ダメージしか与えないんで。あ、レニアロだったら怖いっていうのありますけどね。まあ行きましょう。はい、まあですよね、ここにオープンだったらレニアロが、まあまあそれでも2000ダメージなんで。はい、毒。いやー、ズリエルアバドンラーナ引きたい。ただこのやばい、ド忘れした、この駒ですね。これ引いてるのは良きですね。最後、はい、サリーか。じゃあもうアバドン置きますか。はい、最高の毒じゃないですか。 2.6 倍強っこれで次サリー置いて最後これですかね。ルシファーと、これは取らないとですね。いや、取らなくてもいけるか。いや、サタンだったら怖いな。ブラジか。いや、怖いから取ります。4000飛ばせねえぞこれ。あ、フィリアがあるからいけるか。ロックお願いします。オッケー、ナイスロック。フィリアの存在忘れてましたね。ってことで、集合者出ないよね。これ990しか今日アタックないんで一番低いです。ってことでいきまーす。ライフバーストドーン。2000ですけど、まあ帰ってくる光線も帰ってこないんで、オッケー、これでマフェリーですね。最速でマフェリー置けるとやっぱ強いですね。はい、大勢ありがとうございました。アバドンしか決められなかった。はい、大勢よろしくお願いします。神担当、まあ私高校取れてるのは良き。はい、リッチかな。まあラーナは引けてるんですね。まあ、さっきまでの試合はあのマフェリアとかをあのしっかりと引けてたから、まあ、なんとかなりましたけど、まあ、今回はどうなるか。しっかりとあのロックとかも引いてやっていきたいですね。リッチだけじゃどうもしてもくら与えられないんで、まあ、やっぱりブラジェですよね。一番はブランジェッタを引きたい。最後はドルディが応用しないしないです。なんだかんだで相手も攻めてくるのが遅いんで、よし来た、ナイス。どうするか。まあブラジだな。あ、でもここにブラジ置くと 3ターンのアズリエル・アバドン・ラーナ決められないんだよな。ジークと、まあ、X か、痛いですけど X いきますか。おお、ナイスですけど、こう X に行ってアバドンラーナは決められないですけど、アズリエルラーナは決めれそうですね。さあ相手は、まあ、リッチ取ってくるか上に逃げてくるかな気がするんですけど、こう囲ってくると 60% 以下。ナイスフィリア、こうですね。アズリエル決められなかったですね。ちょっとやっちゃいましたね。ミスりましたね。ちょっとフェリアを期待衝動に駆られちゃって。次ランナ打ちます。あれ、しっかり決めろよってなりますけどね。はい、じゃあ行きますか。次飛ばされる可能性もあるのか、怖っ。まあでもこうするしかないんでこうするんですけど、これ一撃で飛ばせるかな。惜しい、やばい、533残っちゃった。あー、これマフェリじゃなくてアズレイル置いといた方が良かったな。飛ぶこれ、あ、ギリギリ飛びませんね。危ねー、これはちょっとプレミしたかもしれないですね。アズリエルラーナしとけば毒で飛んだかもしれないですけど、まあまあまあ勝てたんで OK です。ラフバ強はい、対戦ありがとうございました。服を授ける、はい、対戦よろしくお願いします。まあ最低でもアバドンラーナは決めたいと思うんですけど、
はい、やっていきましょう。そうっすよね、やっぱアバドンラーナぐらいは決めていかないと。いやー、守護者打ちたくねー、打ちたくないけど、とちょっとリッチのコンボ強いんで、リッチのコンボ破格なんで、この 12%。 次普通に風車に打って X に来られた時に挟めるのなんだって言われたら、まあリッチなんですよね、不守護者より。今日なんてアタック下がってますし。はい、いや、アルカード打ちて、アルカード打とう。いや違うな、リッチからでよかったかな。いっか、次もアフィリを切るんで、持った相手はアイシン持ってると。なんかやっぱメルベユールからの安定の最速バンシーいきますね。見慣れた光景ですよ。まあまあ僕もできちゃうんで、最速マフィリアを。相手は激横、はい激横で、ラーナー来たと。アバドン、アバドン来い、アバドン来てくれ、頼む、アバドン。コンボ封印でもいいですよ。吸収と、おっ、いいっすね、吸収だったら。ここでアズリエルを引きたい、来いアズリエル。吸収と、じゃあ一応しかないな。はい、とこれで巻いた2000と、えぐいっすね。どうしよう。まあ、相手のこのバンシーも吸収が弱いんで、吸収なんで、そこまでダメージは出ないという感じなんでいいんですよ。で、多分相手カードじゃないですか。まだラーナじゃない。ミヤズマ派です。オッケー。それは全然いいですよ。アドは取られますけど、やべえ、タックダメージ。ここ。サリーか。ちゃうんだよな。吸収しときましょう。惜しい。で、X に何で来られるかが一番重要なんですけど、次アバドン引けたら激アツな気がしますね。2ターンで吹き飛ばせるような気がするんですよ。それは2ターン耐えれる。アバドンだったら、いや、耐えれない。来た、うーわー、これ本当だったらこれリリアス取った方がいいんでしょうけど、僕はこっち行きます。この一旦を耐えられることを願って、リリアス2500、サタンどうだ、これロックやめて、ロックダメ、ほんとロックだけはダメです。ナイス、それはナイス。来ました、皆さん、アバドンラーナのお時間です。まあブランジェッタは置けませんでしたけど、このアバドンラーナをもってすれば、このマフェリとリッチの毒がえげつないことになります。さあ行け、いくつだ、1万強はい、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。うお、純粋な火炎だ。ここはゲットできたけど、どうだ。まあリッチを引けたのが良きかな。X 来そう。まあ X 来ても一回最初これで牽制ですよ、卑怯姫で。あとは S5 もどれだけ引けるか。火炎だとすぐ削られちゃいますからね、時間かけないで。さあどう来る。まあですよね、 X ですよね。いやー、最近の流弾回 X 来すぎなんですよ。もうなんで速攻と同じ動きをするのかがわからない。まあそれが強いんでしょうけど、適当に燃やせるんで。でどう来る。2枚返しか、2枚返しですね。あぶねー、来たけどブランジェッタ、リッチ置いて、まあとりあえず特殊化しましょう。でリッチに当ててきてくれたらブラジ置きます。こっから怒涛の S3 連打ぐらい引いてっていうのはないですか。あー、そっち OK。
頼む、 B1 に来ないで、 B1 に来ないで、来ちゃった B1 に来ちゃった。じゃあこっちか。はい、2枚燃えますけど、まあ次のターン坂終わるんで OK です。こっからっすね。ラーナ引きたい。アバドン、ラーナ、アズリエル、アバドン、ラーナ、アズリエル、オニシャス、ルッキーヤ、ルッキーヤか。まあこうだな。いやダメだダメだダメだ。あー、アバドンもラーナも引けない。こりゃ痛いぞ。とりあえずお相手はどう来るか。もうダメージマスは踏みたくないんですよね、できるだけ。ブランジット置けてるのはいいんですよ。あとはアバドンとラーナが来てくれないっていうのが。まあそこか。来い、ラーナか。ラーナですか。じゃあこうだ。いやー、ブランジ、ラーナー決められそうですけどね。ちょっと惜しいなー。スリオーラ怖えー。まあ、ただブランジットのは決められますからね。まあ決めます、決めさせていただきます。もうここで決めないと男じゃないんで。クソ、アバドン一歩遅いって。ちょっと遅かった、アバドン。でもまあ最後の最後なんで、ラーナで決めたいと思います。多分1万ぐらい出るんで。はい、強い吸収して、はい、毒が1万と最強。はい、対戦ありがとうございました。はい、対戦終わりました。今回はちょっときつかったですね。ブラン、あのアズリエルまで、このアズリエルまで決めるっていうのは。何回かいけそうなシーンあったんですけどね、ちょっと駒が来なかったんで。アバドンラーナまでは決められましたね。まあ、しょうがない。次、また毒で動画撮る時があったら、この接待パーティーで、次こそアズリエル、アバドン、ラーナをぶち決めていきたいと思います。ってことで今回の動画はこれぐらいで終わりにしたいと思います。よかったと思ったら、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それでは、さよなら。